そりゃ魅力的な言葉だな。つい想像したくなる。僕もちょっと心が動きかけたかも。皆さん、変なことを考えないように。この真面目なのがルールビさん。同じく俺が雇った技術顧問だ。偶然にもジュリエ君はエドウィン君の助手で、そして彼女はもともとジュリエ君の助手だった。そんなことってあるか。見ろ、やっぱりみんなそれを聞く。あんたら実は仕事を理由に相引きしたいだけなんじゃないか。な、公爵、相引きだなんてありえません。そうです、僕が土地狂わない限り。ああ、わかった。今のは聞かなかったことにしてくれ。さ